はい、ベルフェンワークスです。次の動画はですね、簡易的なね、メンテナンスをしてみたいと思います。結構ね、メンテナンスを終えたお客様から、今後どのようにね、メンテナンスしたらいいのかっていうお問い合わせもありますので、簡単にご説明したいと思います。はい。じゃあね、用意してもらうものね、まず。シマノのスプレーグリスと、よく使ってるこのね、バンタムのオイル。もう必ずね、オイル、グリスはもう純正使ってもらうのが一番いいと思います。はい。じゃあね、これで簡易的なね、メンテナンスをしていきたいと思います。で、基本的にはスピニングリールっていうのは、ベアリング類ってグリス仕様になってるんですね。例えばもう一番身にできるのが、このハンドルを外したところに、ここね、ベアリングこれ入ってるんですよ。この中心の黒い枠はこれギアのね、これがギアなんですよ。この奥にギア入ってるんですけども、これがベアリングね、ここ、わかります?このシルバーのここ。これボールベアリングが入ってるんです。で、こっちの反対も、これギアをね、支持するボールベアリングが入ってるんです。はい。で、ここも、オイルでもね、悪くはないんですけども、オイル入れてしまうと、オイル入れた後に分解したことある人だと分かると思うんですけども、結構ね、ギアの中にオイルがブワーっとこう、滲み出したりして、グリスにちょっとこう、攻撃性を与えてしまう時があるんですね。なので、僕の場合は、ちょっとね、今日めんどくさいなっていうとか、こう、オイルちょっと入れてしまったりする時もあるんですけども、基本的にはこのグリス使ってください。これね、スプレーグリス。で、グリスはどうやって入れるのかって言ったら、ここにね、ブシュッと入れると、もうここグリスまみれになって逆に汚れをね、呼んじゃったりとかすることがあるんで、横にね、ちょっと取るんです、こうやって。はい。これね。ちょっとだけ横に取って、で、爪楊枝でいいです。爪楊枝ちょっとすくって、で、この中に軽くこうコーティングする感じでいいです。ベアリングを。コーティング。ベアリングってこう絶対隙間空いてるんでね、中に。ここ。わかります?ちょっとちっちゃなこう隙間空いてるんで、そこにね、グリスを軽く塗ってあげて、まあ、外部からの、汚れとか、水を、弾くように、コーティングするような感じでね、塗ってください。こっちもね、もうちょっとでいいですよ。少しでこう、グリスが乗るだけで全然違うので。はい、これで OK ですね。いきます。で、グリスが乗って、ちょっと余分にはみ出した分を、こうやって綿棒とかでね、軽く拭きます。はい。こんな感じ。いきます。で、これでね、軸浮きのメンテナンスは大丈夫なんですね。で、ついでに、ハンドル。ここのハンドルのノブって結構金属同士で擦り合ってるところで汚れ溜まりやすいんで、ね、真っ黒になるでしょう。ちょっと鉄粉取ってあげて、で、ここもね、軽くグリス塗っといてあげると、ネジ山の保護にもつながるし、ただね、グリス塗るっていうのは、デメリットもあって、ここのネジって締め込んで使うのでね、緩みやすくなるっていうデメリットもあるんですね。なので、そのあたり、やっぱもう絶対緩みたくない。こう、使ってる時にね、緩ましたりっていうのは嫌っていう人はもう、基本的に塗らない方がいいと思います。僕はこのネジ山の方が大事にしたいって思いなんで、僕は塗ってますけど、塗ると、緩みやすくなるっていうのは覚えておいてくださいね。はい。ちょっと締めておきます。こんな感じ。もうベアリングって基本的に、あくまでも、どう言っていいかな。音が出にくくなる延命みたいな感じでやるだけなんで、例えばグリスアップしたからといって、音が出てるベアリングが入っている状態で、良くなることはないんですね。もうよくしようと思えば、ベアリングの効果になってくるので、あくまでも、ベアリングの性能を低下を遅らせるためにやってると思ってもらった方がいいと思います。もう回せば回すほど、ベアリングって、弾もすり減っていくし、どんどんノイズも出てくるもんなんでね。もうそういうもんなんでね。まあ、そのダメージを少なくするのに、異物が入りにくくするように、グリスアップとかをするっていうふうに考えてください。はい。もうグリスアップしたから巻き心地よくなるっていうのは、あまりないと思ってくださいね。はい。で、次によく聞かれるのが、ラインローラーどうしたらいいのってよく言われるんですけども、ラインローラーはね、ここにオイルはね、絶対ダメなんですね。ここ。ここの中にね、ベアリングが入ってるんですけども、オイルを入れることによって、そのグリス、
島根と特殊撥水グリスっていう硬いグリス入ってるんですけども、それがね、もうオイルと混じってもうぐちゅぐちゅになってもう変質してしまうんですよ。で結果音が出てしまったりするので、基本的にはねノーメンテナンスでもいいと思います。うん、ここはねもうグリス入れてもあんまり効くこともないと思うんで、注意とかしない方がいいと思います。ただ最善策としては分解するのが一番いいですね。で分解するにはここマイナスあるので一回やってみましょうか。どんな感じでやるかってやってみますね。分解するときはもうマイナスを入れて、よいしょ、はい、こんな感じで、まあ分解めちゃくちゃ簡単なんですけども、あ、汚れも結構ついてるかな。うん、ここにベアリングね、これ入ってるんですよ。で、ここに、あのね、ちょパッケージ取れちゃったかな。ごめんなさい、ちょっとオイルね、グリスかな、特殊撥水グリス、パッケージちょっとごめんなさい、油で取れちゃったんですけど、ちょっとまあ綿棒とかで取るとね、こういうね、白い、わかります?白い硬いグリス入ってるんですよ、ここ。ちょっと眩しいかな。ちょっと伝えましょう。はい、これこれね。このグリスを、ベアリングに入れないとダメなんです。まあ、これとちょっと用事でこう、当てるようにしてね、ベアリングの隙間に、こうやってつけるんで、あ、これごめんなさい。これいらない。うん、こういう感じね。わかります?こういう感じでベアリングのところに特殊撥水グリスを入れてあげるのがいいんですね。ただここまでね分解して戻せなくなると、まあ戻せなくなることはなかなかないと思うんですよ。ちょっとやっぱコツはいる作業になってくるのでね、基本的にやっぱやり慣れてない人はもうノーメンテで、で音が出たらもう基本的にもうメンテナンスに出してもらうか、ご自身でもこういうふうに分解してベアリング、今の島根とこれもアッセンブリーなんで、これ丸ごと交換になってくるんですけども、まあそれを交換してもらうっていう方法になってくるかなと思います。はい。じゃあ、まあ今回ね、特殊撥水グリスこれも入れましたんで、もう一回戻していきますね。これもね、向きあるので注意してくださいね。ね、ラインローラーは、この、これね。います?ここ。左が細いじゃないですか、こっちね。左向かって左が細くて右が太いんです。こういう風に入れてくださいね。この方向。細い方と太い方あるんで、こういう風に入れてください。はい。で、今度はアームを取り付けますと。で、ボルトを締め付けるんですけれども、このね、固定ボルトあるじゃないですか。僕の場合は、基本的に毎回、緩み止め剤塗ります、ここ。緩みやすいんでね。うん、だからそういう、やっぱね、処理もして組まんとダメなので、なかなか分解したら、締めた終わりっていうんじゃなくて、分解した後に、しっかり緩み止め剤もね、できるように、段取りというか、薬剤も買っておかないとダメなんで、なのでね、こう分解、簡易的にすると、組めばいいんじゃなくて、組むときもやっぱりその緩まないように対策っていうのをしやんとダメなので、ちょっとね、こう、作業のね、工程が増えることは、ありますので、なかなかこう、おすすめするっていうわけにいかない作業になってきますね。はい。まあ、しっかり締め込んだら OK なんですけども、はい、こんな感じですね。今は、ギアのサイドのベアリングのグリスアップと、ラインローラー今、グリスアップしましたよね。で次に、はい。まあ、これね、前の動画でもやったんですけども、アームのね、アームじゃない、メインシャフトの、ここですね、ここ。ここに、オイルね、一滴で十分ですね。はい、ちょんと乗せて、ここね、わかります?ここにオイルちょんと乗せて、拭いてからね、ちょっとティッシュとかで拭いて汚れ取ってからオイル乗せて、回せば OK です。で、ここもオイル入れすぎてしまうと、まあ、XR は、僕の理由はちょっとベアリング入れてあるので、ちょっと音が出やすくなったりするって傾向があるんで、オイルはね、ドボドボに入れて、不具合出ることがあるので、ご注意ください。ステラとかね、
あの辺はベアリング入ってるんでね、オイル入れたら音が出やすいってこともあるのでご注意ください。 XR はもともとベアリング入ってないので、それほど気にする必要はないと思います。僕はちょっとベアリング化してあるのでね、ちょっと音が出る可能性があるんで、オイル量はちょっと少なめにしてます。はい、ステラとかは気をつけてくださいね。もうベアリングにオイル入れるといきなり音ドーンって出たり、シャーって音出たりするのでね、何でもかんでもこうオイル入れたらいいっていうもんじゃないので、そこはご注意ください。はい、 OK ですね。よいしょ。これがね、簡易メンテナンス、こんなもんです。スピニングって、まあここのね、ベールに、あ、アームかな、ベールアームのところにこうグリッチュッチュッとこう入れるのもね、悪くはないので、ちょっと隙間空いてると思うんで、ここはね、噴霧してください。噴霧するとね、結構横飛び散ったりするんで、僕ね、あんま好きじゃないんですよね、これ。こういうの一番こう嫌いなんでね、横に飛び散った状態って、綺麗に踏みたいんで、あんま好きじゃないんですけど、まあね、ここ入れとくのも、まあ一つのメンテナンス方法かなと思います。OK。まあ、それスプレーグリースだとね、あんまりね、こう粘土ないので、音が取りやすいっていう方にはあんまならないんですけど、まあ可動部をこう、なるべくスムーズにするっていう意味合いで入れてもらうのがいいかなと思います。うん、結構もうガラガラガサガサって音出てきたら、もうアームが減っていたり、グリスの粘度を上げてあげないとなかなか音って取れないんで、もうこのグリスはあくまでも潤滑っていう感じで入れてください。そうかな。はい、OK です。こんなもんですね。だいたい簡易メンテナンスって。まあ細かく言うとこういうね、ノブとかもあるんですけども、ノブもこれも取り外してネジ外してってやることあるんでね、まあ今回ちょっと割愛しますけど、まあ本体のメンテナンスだとこんなもんかなと思います。で、下手にね、こう社外オイルとかこうコイの入れると回転重くなったりするので、もうそれだけ注意してくださいね。もう回転重くなったら、次これスピニングの場合ってベアリング取り外そうと思ったら分解しないと取れないので、僕はもう基本的に失敗しない方法としては、もう純正オイルとかグリス使ってください。その方がいいと思います。うん、もうシマノがね、それ専用に設計したオイルとかグリスなんで、もう回転がでも全然間違いないんですよ。仕上がりが、あ、軽いな、音出てないなっていう風に仕上がるんで、その辺を見込んでやっぱりこう純正のオイルグリス使うのは一番いいかなと思います。はい、ちょっとね、話すことが多くなっちゃったんですけれども、簡易メンテナンスはこんな感じでやってもらったらいいかなと思います。はい、まあね、今回はね XR でやったんですけども、まあステラとかになってくるとね、またパーツの構造とか全然違うので、あくまでもこれはもう汎用スピニングリールのざっくりとしたメンテナンスと思ってくださいね。はい、じゃあね、まあ参考になればいいと思うので、もしね、やっぱご自身で難しいな、やるの怖いなっていう人はね、僕の方にメンテナンス出してもらったら、細部までね、しっかりメンテナンスしますので、またね DM とかメールいただけたらなと思います。はい。じゃあね、この動画で、メンテナンスのね、簡易メンテナンスの方を参考にしてもらえたら嬉しいかなと思います。はい。じゃあね、以上で動画の方終わりたいと思います。いつもご視聴ありがとうございます。ベルフェンワークスでした。